皆さん、こんにちは。本日はね、嫌い人はいないと思います。ナポリのストリートフード、揚げピッツァをご紹介しようと思います。揚げピッツァはイタリア語でピッツァフリッタと言います。じゃあいつも通り愛を込めて料理を作っていきましょう。まず生地を作り始めよう。今回はね、ストリートフードで家庭のレシピなのでとても簡単です。調理器具にお水を半分ぐらい入れて、で、イースト入れてこね始めよう。初めはね、スプーンでこねた方が便利。で、小麦粉がお水を吸収したら、もうちょっとお水を入れて、で、ある程度こねたら塩を入れます。絶対塩とイースト直接に当たらないようにお願いします。で、キメが細かくなるまでこねておきます。ここまで別にコツなどない。ただ大事なことは調理器具を使うことです。で、グルテンが弱かったら、破れてしまう。はい。こんな感じね。生地がすべすべになって、キメが細かくなったら、ボウルをかぶせて、だいたい30分、40分ぐらい寝かしましょう。でも、その間に10分ごとにピエガトゥラをしないといけない。ピエガトゥラとは、ただ掘ることです。そうしたら、グルテンが一段と強くなって、生地の中にも一段と空気を入れられることができます。はい。で、だいたい10分、15分。なんか自然に生地がもっとすべすべになって、もっと柔らかくなって、で、その時、もう一回、ちゃんと、こんな感じみたいに。折るかというより、丸めて、はい、で、生地が3回目ピエガトゥラしたら分割しましょう。ピッツァフリッタだったら、この家庭のやつはだいたい約 10g のパッリナを作りましょう。パッリナというのは分割された丸い生地のことを表します。で、この生地だったら、この生地の量だったら多分6個できます。だいたいはこんな感じ。ちょっと分かった方がいいかな。で、分割したらもう一回一つずつ丸めましょう。丸めるときは、なんか生地の下にホエスみたいになってて、それもちゃんと締めて、茎が出ないように。で、パッリナ1個ずつきれいに丸めたら、だいたい6時間常温でアップさせておきましょう。いつも言ってるんですけど、時間より、生地の様子を見た方がいい。要するにパッリナが2杯になったらちょうど揚げる時間です。よし、待ちましょう。
はい。で、6時間経ったらだいたいこんな感じになりました。パリナがいっぱいになってて、すごくふわふわになって、いい感じです。まあでもやっぱり常温で発酵させると言っても、冬と夏の温度が結構変わるので、もしかしたら冬に作ったら8時間以上かかる場合もあります。よし。で、まあ今日結構大事なことなんですけど、焼きピッツァだったらなんか真ん中に薄いで周りに結構分厚いなんですけど、ピッツァフリッターだったら逆に真ん中が分厚くしないといけないで、周りになるべく薄めに伸ばさないといけないなので、まずこの周りから伸ばし始めて、綿棒で伸ばしても全然大丈夫です。なぜ周りに薄く伸ばさないといけないかというと、後でこんな感じで折るので、この周りに分厚かったらすごく分厚くなるので、火が入りにくくなります。こんな感じで、しかしこの真ん中に薄すぎたら破れる可能性が高くなります。はい、ね、伸ばしたら下にチーズ入れて、まあ詰め物はいや結局何でもいいけど、今日一番本格的でマルゲリータスタイルにしましょう。チーズの上にトマトを入れて、パルミジャーノ、もうちょっとチーズ大好きだからで、バシリコ多めに入れて、こんな感じでやって、しっかり茎を抜きながらひっつきましょう。楽しそう。両足を持って揚げます。油はだいたい200度で揚げた方がいい。めっちゃでかくなってる。いいな。楽しい。で、すぐ裏返します。やばいな、でかいな。山チーズ。山で作られたチーズ。チーズの山。いいな。揚げ物です。やめよう。真面目に作りましょう。めちゃめちゃ上手にできたんじゃない？なんか生地が油全然吸ってない。よし、味見しよう。それでは、ボナペティート。全然油全然吸ってない。おいしいな。
全然くどくない。